芸人の有吉弘行さんがですね、俺の住んでた広島でそんなことを言ったら大変なことになる。貞子っていうのがいるじゃないですか、テレビの中から出てきて髪の毛がボサーとしてるやつですね。ここには怨念が溜まっていて、エセ占い師みたいな人が時々いるんですけど、怖さとか恐怖という感情の根源は突き詰めればですね、矛盾みたいなものを感じちゃいます。怖いはずねえやってことになるわけですね。人間というのはですね、お化けを見たという話をするときにですね、ついつい実はこの話の舞台になったこの建物、このホテルにはですね、10年前にこんな事件があってっていうですね、なんか由来みたいなものを語りたがるんですよね。で、そういうのはですね、余計なディティールであって、実は僕はそういうのはあればあるだけ嘘くさくなっちゃうと、怖くなくなってしまうと僕が考えるんですね。要するに怖さとか恐怖という感情の根源は突き詰めればですね、分からないところにあるんですよ。理不尽って言ってもいいんですけど、だから怖いものが出るときは問答無用になぜか出た方が怖くてですね、こういうですね、恨みを持った人間がいたというふうに言われたら、その程度の恨みだったら世の中に山のようにいるのに、なんでこう今回出るんだよっていうんです。ツッコミがどうしても生じてしまう、ん言いながら気になったけど、こういうのが生じてしまうのは僕みたいな感性の人間だけかわかんないので、普通人間はそれ考えないのかな。で、なんか由来とかですね、このホテルではこんな風に死んだ人がいるって言われたら余計怖くなっちゃうのかわかんないですけど、まあまあ僕はですね、そういうバックグラウンドとかですね、設定話、実話話を聞くとですね、余計に、おいおい、ちょっと待てよというふうに思っちゃう人間なんですね。芸人の有吉弘行さんがですね、恨みを持って死んだ人間がというかですね、まあ、この世の中に未練を持って死んだ人間が、なんかこう、辛い思いを持って死んだ人間が、こういうふうな死に方したから、ここには怨念が溜まっていてっていうのを聞いたらですね、前番組で言ってたんですけど、俺の住んでた広島でそんなことを言ったら大変なことになるっていうふうに言ってたんですけど、あの人まあね、ギリギリの範囲で話すのが上手いからそれだけ話したんですけど、その通りですよね。だからなんかその理由を言えば言うほど、その自分が言ってるのの矛盾にとらわれるような感じがするんですけどね。ただなんでそんな怪奇現象が起こるのかという因果関係が、怖さが僕は減ると思ってるんですよ。例えばその映画リングに出てくるですね、貞子っていうのがいるじゃないですか、テレビの中から出てきて髪の毛がボサーとしてるやつですね。で、一番最初のリングは呪いのビデオを見たら絶対に死んでしまうというですね、極めて理不尽なルールがあるだけなんですよね。で、僕はあのリング割と好きで、一作目のリング好きで、呪いに関してはなぜっていうのが必要最低限しかなくて、そこからどうやったらその呪いの輪から抜け出せるのかという話になって、で、抜け出そうとしている人が逆にそれの中に囚われていって、最終的に主人公のその子供を待つ母親が下した決断はっていう、決断自身が怖いっていうですね、なんかすごい最初は幽霊が怖い話から始まって、そのルールに巻き込まれていく人たちっていう怖さがあって、最後は、そのためにですね、すごい恐ろしい決断をすると人間の怖さになっていくと、すごいうまくできたホラー映画だったんですよ。ところがこのリングが大ヒットするとですね、次々と続編映画が作られるようになって、そうするとですね、その続編映画っていうのが、実は貞子はこんな、女性であったとかですね、こんな悲しい出来事があったとかですね、どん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 設定がついて、でつけばつくほど怖いはずねえやってことになるわけですね。なんだよ貞子かと思ったら仲間行けじゃんかって話になっちゃうわけですよね。なのでなんかその怖がることがですね、ホラーの大好きな人の、あ、怖い話を見たい見たいという人だったらそういうのが好きなのかもわかんないんですけどもですね、怖さが薄れていくなって、まあまあ矛盾みたいなものを感じちゃいます。怪談とかですね、オカルト好きの人の中にはですね、なんとか霊だねとかですね、その霊はこんなことを伝えたかったんだよとか、まあまあまあね、占い好きの人かもわかんないですけど、そういうことをですね、解説を挟んでくるですね、エセ占い師みたいな人が時々いるんですけど、そういう人はですね、分類することによってオカルトというですね、わけのわかんないものをわけのわかるものにしようというですね、多分ある種の自然現象をですね、例えばその雷神の怒りであったりですね、ナマズが動いたからだとかですね、そういうなんか古代宗教みたいな形とですね、オカルトっていうのはまあすごい相性がいいんだろうなと思います。最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録もよろしくね。